じゃあアンカーかけてきるよ。この木で何ぐらい上がる？こっち向いてるかもしれない。可能性が。まだ待ってね、小島さん、まだ待ってね。まだ待ってね。いいよ、泣いて。小島さん、ストップ、ストップ、ストップ。出てない？いいって出ちゃってる。オッケーオッケー、巻いて巻いて。ストップ。ストップ。もう一回ストップ、ストップ、ストップ。両手巻いてね。テンション任せて、テンションかけて。待ってね。待って、リンちゃん動いてるけど、ロープが出てない。巻いてない。ロープが巻いてない。リンちゃん動いてるけど、ロープかけた。待って、オッケー、ストップ、ストップ。オッケー、巻いて巻いて。こちらストップ、一回ストップ、待って。いいよ、オッケー、巻いて。
肉いってもゆるゆるでも揺れるからおおおおやる気ない入ったかな入っちゃったなんで入るの